こんにちは。今日はグルージャの仕事じゃないです。でもグルージャも関係あることをしに来ました。じゃあ見てください。サンクドバンド、はい、これも僕の会社なんですよね。バンドの会社。ちょっと見てください。こういうのゴムのバンドのトレーニング用のものと、あとはコンプレフロース、筋膜リリースができるものです。まあ、その商品はグルージャーにもスポンサードしてます。なのでぜひともサンクトバンドよろしくお願いします。で、僕の営業もまた見てくださいね。はい、よろしくお願いします。これね、一回アンカーを作ってから2分の1ずつ重ねながら巻きます。で、これで痛いでしょ。横にこうやって動かす。そうすると筋膜が剥がれる。で、そうすると筋肉と皮膚の間の、筋膜のファッシャーっていうんだけど、そこのところが発酵しだす。体って全部そこが発酵して立ち上がってなくなる。で、そこが発酵しやすくなると。はい、電気でしょ。野球をやって、はい、肘が上がんなかったです。上がんなかったのが、これをやったらめっちゃ回ります。これもう本当にすごいです。でも嘘だと思ったんです。嘘だと思ってました。もう目の前で何をやってるんだろうってずっと思ってたんですけど、やってみたらマジですごい。これはマジですごいです。現役の時に知りたかったです。ずっと痛みがあったんですよ。ずっともう上がんないです。回る時もつっかえてみたいな。でも取れました。めっちゃ楽ですよ。これもう感動ものです今。本当にありがとうございます。ありがとうございます。あ、今日の売り上げサンクトジャパン32万。よく頑張りました。よく頑張りました。はい、秋田チャンネル、あきちゃん、今日はじゃん、このメンバーです。ねえ、今日何やったんですか。今日はね、ゴルフやりました。お、どうでした。もういいわ。お上手でしたよね。いやいや、もうまあまあ。でもね、あのゴルフの番組にね、こう出るのがね、夢でね、本当にやっと出れたなと。しかもプロと一緒で。そう、もうね、レン君、米沢レン君、もうこれから皆さんファンになってください。岩手出身の、盛岡出身のレン君、もう秋田さんはファンになってますからね。めちゃくちゃファンになってます。もう人間的にも大好き。今度飯行きます。お願いします。で、これは、12月31日大晦日。大晦日ですからね。2時、ちょっと忘れちゃいました。2時ぐらいからやるんで、ぜひとも見てください。お願いします。
ます。めんこいテレビです。